いやいや、次郎氏、ここにいたんですか。探しましたよ。知り合いでしたっけ？プロデューサーの松田ですよ。松田 P ですよ。仕事しました？しましたよ。私の番組出ていただいて本当にありがとうございます。何の番組ですか？爆笑お笑いです。2つ入ってんじゃねえか。爆笑お笑いって2つ入ってんじゃねえか。いやいや、次郎氏、最近全然テレビ出てないじゃないですか。どうしたんですか？芸能さ、あいつに仕事取られてんじゃないですか。誰？いや、芸能界ってのは椅子取りゲームですよ。椅子は1個しかないですよ。絶対あいつに取られてんだよ。いる？いますよ、次郎氏。誰？子供店長。競ってねえだろ。競ってねえだろ絶対。いやいや、上司待ってくださいよ。俺、私もね、半田恵子だけには絶対負けたくないんですよね。半田恵子、どんどん性格悪くてですね、半田恵子だけには絶対負けたくないねって私思ってるんですよ。半田恵子だけには絶対負けたくない、上司もそう思いますよね。半田恵子ってのは本当にあいつはもう、はい、半田恵子さんを知らないから。はい、誰半田恵子？あ、私の同期の女です。知らねえよ、そんなの。あ、そうですか。もう全部取られちゃったんですね、番組僕。あいつ、あんたがストーリーゲーム負けてんじゃん。いやでもね、次郎氏、今日はね、実はね、企画持ってきたんです。企画？次郎氏のために企画を持ってきたんですよ、私。そうなの？これから二人三脚で半田恵子を追い越しましょうよ。半田恵子ですよ、追い越さないで。あ、そうです。俺なんだったら半田恵子さんと仕事した方がいいんじゃない？やめてください、次郎氏、きついな、おい。相変わらず。ちょっと待ってください、今日は企画持ってきたんですよ、次郎氏。そうなの？次郎氏、キャスターとかどうですか？いや、早くない？いやいや、大丈夫ですよ、行けますよ。キャスター、芸人さんキャスターやってるじゃないですか。ある程度成し遂げた人じゃん、それは。いやいや、いけますよ。やることあるでしょ。いや、いけますよ、全然。もっと先輩の人がやるやつだから、キャスターとかは。何やってる人いるけど、ええ、早くない？遅くない？遅くはない。私ずっと思ってました、遅くないって思ってました。もう次郎氏はキャスターやるべきだと思ってますよ。いや、まあ、最近トースポ以外の新聞もちょっと読んでる。ああ、そう、うん、帯です、帯。あ、そう、じゃあ月金の帯ですよ。お米もいいんじゃない？お米いいです。ちょっと多少勉強していただきますけど、ね、まあまあ、いいですか？いいよ、プレゼンしてくれるんだったら。タイトルがですね、題してモーニング朝。2つ入ってる。爆笑お笑いと同じセンスだよ。それは同じプロデューサーですもん、やめてくださいよ。そりゃそうでしょ。モーニング朝ダメですか？見ないと思う。キャスターがダメか、そうか。じゃあ次郎氏、冠どうですか？まあね、冠やるために芸人やってるとこあるわ。そうでしょ、なんか冠二郎みたいなとこありますもんね。なおだいってね。あ、そうですか。いや、かんまり用意しましたよ。まあ、こだわりはあるよ。ええ、題しまして、上沼恵美子のおしゃべり二郎。上沼恵美子の番組。はい。上沼恵美子の冠じゃねえの、そして。2です。1あったのか。1はもう大好評で視聴率も良かったんですけども、ちょっと出演者が揉めてしまいまして、ちょっとやめてしまったんですけど。そうなの？はい。誰です？渡辺二郎です。それは終わるわ。それは終わるわ。はちみつ二郎、渡辺二郎、二大二郎ですよね。一緒にすんだな。これダメか。じゃあ二郎氏、映画どうですか？映画。まあまあ、ちょい役じゃなかった。主役ですよ、もちろん。二郎氏、そうなの？そうですよ。だったらやってみよう。あ、そうですか。もう感動ドキュメントですね、うん、題しまして余命1ヶ月のクソジジイ。ただの悪口じゃねえか。ただの悪口じゃねえか、それ。よく余命1ヶ月のじいさんにそんなこと言えんな、お前。早く死ねって。俺がその役、その役なの？ぴったりかなと思って。遅くない？遅くないってこと？早くないって聞いてないだろ。そうか、次郎氏、ダメか。じゃあドラマどうですか？ドラマ。ドラマの方がまだね。そうそう、ドラマの方がいいんですよ、本当に。毎週出れるから。ドラマから映画に持ってくるパターンもありますから、うん、ドラマもうこれ大ヒット。テレ朝でやります。テレ朝、テレ朝でドラマ。題しまして、うん、特命係長富井副部長。また2つ入ってる。富井副部長っておいしんぼのやつじゃねえか。これ甲高いやつだろ、あいつ。山岡。俺それこなす演技力持ち合わせてないよ。なんだ、次郎氏。もう、じゃあちょっと、じゃあ一旦、この企画は持って帰って練り直します。却下でいいよ。練り直すな。いや、ちょっと次郎氏、小腹減っちゃったな。福岡ライオネスコーヒーキャンディーありますか？ライオネスコーヒーキャンディーありますよね？ないけど。いやいや、ライオネスコーヒーキャンディーを持ってるみたいな顔してますけど。
ライオネスコーヒーキャンディーを一粒、二粒、三粒ポケットの中に入ってるって顔してますけど、ライオネスコーヒーキャンディー持ってないですか。ちょうどライオネスコーヒーキャンディー一個分お腹が減ってるんです。ちょうどあのライオネスコーヒーキャンディーが一個あれば僕のお腹は大丈夫なんです。ライオネスコーヒーコーヒーキャンディーってもう言うなよ。はい、言うなって。もうライオネスコーヒーキャンディープレミアム、プレミアムかどうか知らない。プレミアム1個分減ってるんですよね。ないですか。買ったことねえもんだって。あれ、おにぎりあるじゃないですか。これもう食わないやつですよね。なんで言ったの。ちょうど食わないやつ。買ってきたばっかりよ。ちょうど食わないみたいな顔してますよ。ちょっとください、ちょっと軽飯。ちょうどライオネスコーヒーキャンディー1個分なんじゃないの。いやいや、ちょうどおにぎり1個分減ってるんです。すいません、ちっちゃいですか。一緒なの。一緒です。もう一緒です。もうカロリー一緒ですから。嘘つけよ。プレミアムと全部一緒ですから。めっちゃ栄養取れんじゃん。そうです。ライオネスコーヒーキャンディー舐めてるもうそれはもうそれは。いや、そこから一個もらっていいですか。ジューシーもう食べないみたいな顔してますよ今。いいすか。俺1個しか買ってきてない。いいです、お願いします、お願いします。いいですか。うん、あれです。ちょうど決めろよ。でもはい、何ですか。決めろよ。ズームイン朝じゃないや、あのモーニング朝。モーニング朝何ですか。ズームイン朝何すかって、そっちがあるんだよ。あ、そうっすか。モーニング朝の方がねえんだ。ああくこれもう一回。なんでだ。このシステム考えた人への冒涜だぞって。食事中は静かにしてください。ちょっとじゃあ軽飯お願いします。頑張れ。頑張れってだから持っていけるだろう。おっせ。ため息ついて。ここは早くできるだろ。早くできる。うわ、おっせ。ついてんじゃん。シャケだ。やっとシャケが。やっとシャケが。
本当はさっきまでたどり着いてないんだぞ。鮭出てきました。おっせ。コンプリート。